昔はこう総合の試合とか見てる感じだったじゃないですか、ヒットの試合とか、ああいう時はどうなんですか、ああいう時ドキドキしてたんですか。もう嫌だった、弟の試合もう、そう嫌だけど見に行ってたいやだけどもうみんなこうすごい声援してたじゃないですか、山本家は。もうでも何をもうアドバイスしたりか全くわからないじゃん、全くレスリングと違うから、うん、だけどひたすら叫んでたから、あれみたいなみんな郁恵さんもそうだし、聖子もそうだしそう俺とやった時なんかすごかったもん。そうだよ本当に私さ心配に行くと立ち上がって見るじゃん、で立ち上がって、でも聖子の方がワンワンいたもん、マークに対してすごいって言ってたの、ワンワンいったんだけど反則だった。その時みんな見るじゃん、いや違う私じゃないんだけどめちゃくちゃ言ってるなみたいな。聖子やっぱほらお兄ちゃん、大事なお兄ちゃんがってなるじゃんその本当にもうね怒ってた、そう大事なお兄ちゃん、あれはあの恋ではないですから、間違いなくそう間違いなくもちろん、あれはサウスポーとオーソドックスで当たりやすいんだよね。そう、本当そうだよね。その時はあれだったよ、いやもう山本家の敵だったねだってさ それはどっちの時、2004年の時かな、2005年の時、一番最初の時、大阪ドーム、そうで、私もほらプロの世界っていうのを知らないから、お互い試合前ってこう言い合うじゃないそういうのとかも慣れてアマチュアだから、そんなだからそういうの聞いた時にすっごいびっくりしちゃって、やばいパンチ当たらない人とどうやって試合するのとか思ってもう本当にそれでビビっちゃった私が、怖いと思って、ノリ本当に大丈夫かなと思って、いやパンチ当たらなかった、じゃあどうすんの、どうすんの、打たれ続けるしかないじゃんみたいな本当に怖かったあの時は。なるほど、小学生とかじゃない、そう小学生だから、ね、余計あれだね、余計なんてもう敵だみたいな、そうそうバーとか言ってすいません、ウケるし、聖子もそういえばそういうふうに怒ってたんだけど、でもしっかりマサト君って君つけてたような気がするマサト君金敵とかどうだろうみたいな感じでしょそういうなんかこうそのジャンクかなんかの映像で、ああそっかそっかもうねお兄ちゃん大好きだからもう